でもね、それは決して君たちの記憶力が悪いせいじゃないんだよ。僕のこの鋭い猫の目から見るとね、それは読み方、つまり読書術にちょっとした工夫が足りないだけなんだ。まるで美味しいカリカリを最高のタイミングで出してもらえない時の僕の気持ちに似ているね。昔の読書術ってね、どれだけ早くどれだけたくさんの本を読めるかっていうインプットの量だけを競うものだったみたいだね。まるでたくさんの魚を捕まえることだけが大事で、その魚をどうやって美味しく食べるか、どうやって栄養にするかまでは考えてなかったようなものだ。